3月21日の土曜日、高島災害支援ボランティアネットワークナマズの主催で、災害時に帰宅困難者になることを想定し徒歩で帰宅するリハーサルウォークが行われました。4年前の2011年3月11日に発生した東日本大震災。首都圏では東北地方ほどの被害は発生しなかったものの、多くの交通機関が停止し、およそ515万人もの帰宅困難者が発生しました。今回のリハーサルウォークのコースは、JR 湖西線の片田駅、近江舞子駅、高島駅をそれぞれ出発点とする3コースで、いずれも大地震の発生が予想されている琵琶湖西岸断層帯に沿ったルートです。コースの途中には災害時に役立つ知識を学ぶことのできるチェックポイントが用意されています。こちらはロープワークのチェックポイント。災害時強く引っ張っても固結びにならず、ほどきたいときは簡単にほどける結び方を知っていると便利です。参加者の皆さんはスタッフから人命救助でよく用いられるもやい結びという結び方を教わりました。参加者の皆さんは地図を手に、道路状況やトイレ、商店などの沿道の施設を確認しながら、ゴールとなる高島市観光物産プラザを目指しました。阪神淡路大震災から20年、そして東日本大震災から4年が経ちました。私たちもこのリハーサルウォークは13回目を迎えましたけれども、年々いろいろな人にご理解いただいて、参加数も増えてきています。今年はゴールが今までの場所とは違うんですけれども、晴れやかな場所なので、いろんな人にこのイベントを知ってもらうこともできましたし、本当に嬉しいことだなと思っています。今回のリハーサルウォークを通して、災害時における帰宅ルートの確認だけでなく、いざという時に備えた体力確認の機会となったのではないでしょうか。これぐらいの距離だとこれぐらいの震度差かというのがよくわかりました。なんか災害の時役に立つかも。コースの中で、非常時の時の、ロープの転げ方とか、足の補強の仕方とか、本当に一生懸命やっていただいてますので、本当に心からなんか頭が下がる思いで、本当に今日は楽しくやらせていただきました。昭和56年5月31日以前に着工された木造住宅は、現在の耐震基準を満たしていない恐れがあり、地震から命と財産を守るためには住宅の耐震化が大切です。そのため滋賀県では、県内の各市町と連携して、木造住宅の耐震診断を無料で行う診断員の派遣や、耐震改修工事の概算書の無料作成、耐震改修、バリアフリー改修への補助を行っています。詳しくはお住まいの市役所、町役場の担当窓口にお問い合わせください。